皆さんこんばんは。ようこそというかよく来たギークランドねビッチとりあえず自分たちの自己紹介しとかないと。今回ですね、いろいろ放送局と戦わせていただきました、角川書店の宣伝担当の西山と申します。よろしくお願いします。そして満を持して銀河の今回で最後になりますが、ナムコへの司会の方を担当してましたガイナックスの宣伝の真鍋です。よろしくお願いします。では、早速始めたいと思います、はい、そうですね、まずはですねこのお二人に出ていただきましょう、はい、パンティアンドストッキングウィズガーターベルト監督の今井宏樹さん、音響監督の岩野義和さん。どうもこんばんは。何がおかしいのかこんばんは。こんばんは。とりあえず、ここから、第1部の方を始めてみようかな。あ、そうですね、ここから特賞スタートって思います。あ、ガイナックスのファッキングスタッフなのだ。あんた私ら抜きでパンストのイベントをやろうだなんていい度胸じゃない。誰ちょっとおいおい、てめえらのクソつまんねえトークはノーセンキュー。こっからは私らのパーティータイムってわけ。いやちょっと待ってください、まさかこの声が会場のファッキンクソギークアンドゲラボスクソビッチだわ。今からそっち行くから。ひどい言われよ。全員まとめて悔い改めろ。ということで、今回の特別ゲストということで、パンティ役の小笠原有沙さんとストッキング役の伊勢丸也さんに来ていただきました。ようこそおめでとうございました。せっかくねお二人いらっしゃるんでちょっといろいろお話聞きましょうよ。姉さん、はい、アフレコの感想アフレコの感想ですか、大変でした。まあまあ大変は大変ですよ、ね、まあだって、本当に朝から会えぐなんてことは。あ、そう、午前中ですもんね、はい、午前中っていうかね、あ、お昼前から始まってっていうアフレコですもんね、で、終わってすごい外がお天気だったりすると、あ、本当にビールが飲みたくて全てが酒に繋がってますよね。二言目にはビールですね。二言目にはビールっていうね。伊勢さんにもお話を聞きたい、伊勢さんはどうでした全体通じて。全て楽しかったです。なんて言うんでしょうね、なんか私はもう、第1話の時から第2期を見据えてなんかこうアフレコをしていたような気がします。早いな。岩波さんはどうでしたこの2人。あ、まあ、現場でそうだな、その朝10時過ぎからスタートするんですけど、その現場でここで行ってくださいとか言うのは辛かったです行ってくださいってダブル言ってください、すいません朝からすいません、行ってください、外人みたいに言ってください。初期のですねデザインの一部をちょっとお見せしようかなと。おじゃあちょいと出します。パンティー、この後監督がバナナにしろっつって頭を言ってどんどんバナナ、監督ってご自分じゃなくてまあ最初の方だとこう、ああかっこいい、これ今井氏監督が書いた、でこれ吉成さん、これ吉成さん、でストッキング、ストッキングはむしろこの最初からほとんど変わらない、ストッキングですね、ですね、こんな感じで、これ監督ですね、で吉成さん、これ吉成さんですね、でこれ2人がのバージョンバリエーションです、こんな感じ、割とその等身結構悩んだ感じなんですか、そうね、いろんなパターンありますよね、どの辺がいいのかっていうのはもう全部書いて書きながら書いてって、やっぱりどんどん等身下げてカートンっぽくいこうっていうのを大体こんな感じで、この辺が大体固まってきた頃ですね、書いて書いて書きまくった結構なったんですね、そうですね、書いてはやめてグレン編作って、書いては書いてやめてラガン編作って、あのまさか劇場版の納品があんだけギリギリになったのって合間合間にこれずっとやってたんでだいぶちょっと剥がれちゃってあれなんですけど、ああなんかシールっぽいんですね、はい、すごい、こちらにはパンティーさん、はい、でこっちがストッキングですね、これとか発売したりはしないんですけど、どうなんでしょうね、ちょっとこの場でですねアフレコの再現をちょっとしてもらおうかな、ねえ誰じゃんお前、はじめましてストッキングの姉のパンティーです、そしてさようなら。じゃあお姉さんもうんちお姉さんでもうんちでもねえ、おめえにとっちゃ死神だよ。
悔い改めな。あ、その人を傷つけたらパンティーでも容赦しないわよ。なあ、私は可愛い妹のことを思って。もうパンティーとおしまいでも何でもないもん。目覚ませ。別にこいつじゃなくたって男なんて吐いて捨てるほどいいんだろ。この人の代わりになる人なんていないの。恋をしたこともないパンティーにはわからないんだわ。ファック、何が恋だ。どうせこいつだってお前のことなんか本気で愛しちゃいねえ。すっかりドラマでしたね今ね。いや、これはオッケーですね。オッケーでいいですか。今、今のいただきました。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 はい、ありがとうございました。すいません、名前をください。アフレコで印象に残ったこと、監督的にありますか。伊勢さんの、あの、とちった時の声が面白くて。いやいやいや、そうそう、だから言い間違ったのがわからないんですよね。その言い間違った瞬間にうんって言うから、え、何このアドリブとか言い間違いか。そうなんです。ちょっとやってみ。あのですね、セリフをね、やっぱとちっちゃう、間違っちゃう時があるんですよ。こう噛んじゃったりとか、うん、そういう時につい私はなんかどこがどう見ても手だろ、ひょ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 。かわいい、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 でこうこしょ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 ってなんかこう、うん、なんか分からないで、自分でもよく分かんないものがこう勢いで喋って、勢いで出ちゃうんですね。あと小笠原さんの言い間違いで一番印象的だったのが、なんだっけな、シトっていうセリフをこう言うときにファクって言っちゃって、ファク、あ、シトだった。嘘って言ってたのか。傑作だな。あ、むしろ息にしたいぐらい。これをいただきたいぐらい。ということで一旦ね、第一部ここで終了という形になりますね。はい、皆さんどうもありがとうございました。ありがとうございます。6巻までお買い求めいただいてありがとうございました。もっと見たいでしょ。君たちの応援次第だ。よろしくお願いします。いやー、終わりましたね。終わったね。ね、あっという間だった。本当にすごい楽しかったです。そうですね、うん、あんま飲んでなかったよね。私は今回飲んでなかったですけど、ストッキングばっかり飲んでたんですけど、姉さんすごい、あの、生、何杯飲んだんですか。2杯しか飲んでない。ちょ、2杯しかですって。2杯しか、うん、これはぜひ第2期をやりたいなって。そう、なんかね、終わった気がしないんだよね、まだね。やっぱり私もね、うん、全然終わった気がしない、うん、で、喋り足りないです。だからこれはもう第2期をやっていただいてですね、皆さんのお力なくしては第2期はないですから、ぜひぜひ応援してください。お願いしますね。うん、じゃあ最後に一言。はい、21番から30番までの方短い短い、ありがとうございました。バイバイ。そうですね、こういう直接コメンタリーみたいなのをやるのは僕も初めてなんで、うん、いや、まあその今日初見の人がいたらちょっとかわいそうですけどね。そんな内容になってるんですか。いや、もうだってコメンタリーの音声が、親父がギャギャ言ってる声にかぶさってセリフ聞こえねえよってことになるんだろうから、そうですね、まあできれば見ていてくれてればいいなと思いますけど、みんな多分どっちか。さあ、ということで、これが今回の生コメのメンバーということで、自己紹介をまたちょっと改めてお願いできればと。1話 B パートと最終話の作家やらせていただきました、寿司王です。よろしくお願いします。じゃあどうぞ。コンセプトプランナーと、あと、まあちょこちょこ脚本やらせてもらいました、若林です。よろしくお願いします。撮影監督の諸橋です。よろしくお願いします。はい、始まりました。最終回でございます。そうですね、初見の人は残念ですけど、まともに見れないですね。この賛否してる男と女の子は寿司王さんのデザインです。デザインですね。あ、そうですね、あれどんなプレイしてるんですか、3人で。え、俺今井さんに聞きたいですよ。なんか今井さんのコントの映画俺すごい好きで、なんかそのゆるい感じが、だからいつもそれそのまま再現しようとしちゃうというか。このサム、サム、これ俺、ね、最終回で一番こだわったの。一番ラッシュ性入れた俺ラッシュで、見て俺何回見ても俺笑っちゃってて、これこのサムはいっぱい入れたね。いや、これぞ作画のいい悪ノリだっていう。このお
ばあさんとかコンテの時は、ね、もう志村けんのあのおばあさんみたいな絵だったんですよ。で、そのデザインの時にそれ小山さんに発注するってなった時に小山さんにずっと説明したのが、今石さんのコントの絵は完全に無視してください。今回なんか演出と作家で今井さんと組むの初めてだったんですよ。あ、今井ありそうでなかったですよね。なくて、で今井さんのラフが入ってくるじゃないですか、頭おかしいとか思いました。実写爆発の撮ったのは8月ぐらいで、8月頃ってまだ最終回コンテもできてない、シナリオもできてない。いや、これもっとバラしてしまえば、うん、コルセットの変身前のデザインも決まってなかった、決まってなかったんですよ。でも最終回バカ入れよう、何爆破させるの、ガータンするから、ね。コルセットは多分こういう状態になってるだろう。で、形決めて、ね、爆発させてしまおうと。とりあえず爆発だけ取っとく。そこから話考えて。逆に、でもこれ今井さん爆破しなきゃいけないんですよね。これどこで爆破させましょうか。どうやってガタ殺すか。これだみたいな。後から。だからあれ背景何もないこの光みたいな意味のわからないもんですよ。来たー。来ました、裏チャックです。かっこいいですねこれ。ナイトメアチャックとでも、ナイトメアとそんな名称あったこれ、ね、何も指示しないでやったらこう声優の人がうらーって叫んじゃねえうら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 って脚本とかとがきに全部僕ら裏チャック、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 裏ファスナーとかしたらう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 らチャックとかえーと思って、そんなつもりなかったけどな、でも面白いみたいな岩波さんがこう千葉さんに痛気持ちいい感じでアドリブお願いしますって言ったら痛気持ちいいって言っちゃったの。ストレート、ストレートだな千葉さん。この終わりっていうのは最初のプロットっていうか、うん、そのシリーズ構成を決めた時に決めてた感じなんですか。最終回はちょっと開けて置いといた感じじゃなかった。そうですね、大まかにはこういう話にはしようっていうのはあって、うんうん、詰めたのはかなり後半戦ですよね。かなり後半でもうギリギリに 8月頃にまだやってたっけ、違う7月ぐらいか。そうですね、7月ぐらいにまだ詰めてて、だいたいその1個前 そのパンティ&ブリーフは初めからずっとやろうと思ってたんで、はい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 、あの回から To be continue でつなげることだけは初めから考えてて、最終回でもああいうちょっと壮大っていうか、ちょっと いつもの回よりはスケールのでかい話にしようってことだけは考えてたんですけど、とりあえず理由もなく盛り上げようっていうのは考えてたんですよね。すね、すごいハッタリ感が効いててよかったですよね、何もないのにすごい、いい終わり方したみたいな、錯覚、ね、錯覚ですね、錯覚をね、あたかも最終回、ね、あたかも最終回のような最終回のような話をやりましょうよ、やりましょうよっていう。モロ的にはあれだよね、はい、あの今回さ、はい、あのパンストのルールとして、はい、特攻が使えないっていうかさ、あーそうですね、殺処理が使えなかった、そうそうそう、一切そういうなんかないからすごいフラストレーション溜まってるっていう話がさあった、ね、いや全然ないですね。そうなん、僕意外とそんな、うそだってなんかこうすごい勢いで半径につけまくってたよだからあの変身シーンとかの殺処理がすごい綺麗なのは、うん、あそこにモロの力が全て集中してるいや、ね、そういうその殺処理っていうのはあのキラキラしてるとか、うん、あのそういうのが あるじゃないですか、発光させたりとか、殺されるとか、あれをあのパンストの本編では一切使うなっていう話があったんですね。でそれいうのは割と彼は得意というか好きなので、それを全部あの封じられてしまったという。そうですね、うん、でもそういう意味では後半戦ずるいですよね。いや結構メインスタッフの話数になってくると、ね、どんどんみんな、いや俺の回だから T コーありでいいよとか好みでルール違反、そうそうそう光らしちゃおうよもう後半だしみたいな、俺あんなに序盤に人の回でフレアとか使ってたら、ね、ちょっとこれすいませんなしでなしでって言い続けたのに、あの自分で本書いた水槽のあたりはちょっともろこれ水槽ちょっと光らしておいてよね、綺麗に綺麗にしといてくれ、ね、魚とかも光らしたからね、最終的に魚もすごい綺麗にしてじゃあ、この辺で第2部の方を終了させていただこうと思います。どうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。皆様最終巻までお買い上げ誠にありがとうございました。まあね、ぜひ僕らは続きをどこ見て作らしてもらえるのかな、どうなんですか、教えて偉い人、目をそらす偉い人あれちょっとあなたですよ、あなた目そらしてます、監督絶対なんで、なんとかしてじゃあまた皆さんとお会いできる時を楽しみにしています。ありがとうございました。第3部の目玉の一つとしてベストエピソード発表というのがありますね。そうですね、それでは、
第5位の発表です。はい、じゃあ第5位私からお願いします。はい、いきます。第5位、はい、トランスフォーム。じゃあなんでね、これを選んでくれたのかというコメントをですね、はい、ちょっと読ませていただきます。ランジェリーネームタタタさん、アニメを見て呼吸困難になるほど笑ったのは久しぶり。主役2人がメカになるという想像を超えた展開にも大笑いしたのですが、何より初代トランスフォーニャのチープな雰囲気の再現、これでもかと詰め込まれたパロディネタ、コンモイとコン様の中の人が同じなど、オマージュとしてはこれ以上ないようなクオリティに終始ニヤニヤしっぱなしでした。4位はこちらです。エルフ2人はエンジェルですね。ランジェリーネーム、ビリー・コーガンさん、男性の方です。自分の好きなアーティストのオマージュが至る所に散りばめられていて楽しめたと。PV を5分間全く飽きさせずに見せられるのはすごいという。なるほど、ね、名前に反してすごいまともなコメント、まともなコメントですね。はい、3位、はい、パンティ&ブリーフ。パンティ&ブリーフ。ランジェリーネーム秋山さん、ちなみに女性です。とにかくパンティが可愛くて可愛くて、ブリーフのまさかの素顔に驚きつつも、いつも勇ましくてかっこかわいいパンティのあんな表情に燃えまくりでした。ストッキングの出番が序盤だけだったのは寂しかったけど、展開が思いっきり動いていくのを 見るのはとても楽しかったです。はい、第2位はこちらです。ゴースト堕天使の幻ですね。あー、もう岩波さん描くベストイッツ。はいはい、ベシカムさんというかな、方ですね、男性の方です。はい、いつも喧嘩ばかりだけど本当は妹思いのパンティの姿に惚れ直しました。恋に盲目なストッキングの姿も可愛かったと。しかし何よりも下ネタ満載にしながらも BGM と演出の力で無理やり感動的に見せる、無理やり感動的に見せる、スタッフの攻撃に感動しました。もう今岩波さんまで号泣ですよ。じゃあ、はい、第1位の発表です。じゃあね、じゃあもうラウンド。第1位は、せーの、悪魔のような女たち。来ましたね。はい、なんと得票数1000飛んで19票、どうどう多分いつきさんって呼ばれるのかちょっと分かんないですけど、女性の方です。デーモン姉妹登場ですっごい強敵になると思ったら、アナーキー姉妹ともどもどっこいどっこいでとても可愛い感じで好きになりました。それからバトルシーンが今までの回よりかっこよくてクオリティが高くて、変身シーンもデーモン姉妹が加わったことによるとても深い印象を受けましたということです。こいつを、生コメを今からやろうかと思っております。生やっちゃうぞみたいなね。今回のですね、生コメの、メンバーの方に関してなんですが、はい、メンバー選抜させていただきました。じゃあ、本当にごく軽く一言ずつでもね、ご挨拶をいただこうかなと思いますんで、今回メインキャラクターをやりました、ガイナの両親西堀です。ありがとうございます。続いてお願いします。コーディネーターの小山茂人です。はい、ありがとうございます。主役お願いします。すいません、握りません。デスクをやらせていただきました、つつみと申します。よろしくお願いします。副監督の大塚です。よろしくお願いします。3次元という 3D の会社でラインディレクターやらせていただいております、志賀と申します。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。このメンバーで、生コメの方を進めさせていただきたいと思います。はい、この変身シーンも何だろう、何回出てきてね、変身シーンもこれレアですよね、むしろ。やっぱゴリ君渾身の、ゴリ君渾身の、そうですね、なんかやっぱ原画がなかなかできなかったので、しかもこんだけ頭身が上がって美味しいカットなので、なんかスミコとかに引き上げられそうになったんで、これ俺じゃないとできないから、キャラ表書いてないので俺にしかできないからって言って絶対引き上げさせないようにしてたんですよね。
して悪魔姉妹そうですね。ここの悪魔姉妹の衣装も原画になって初めて今井さんが見るっていう、あ、こんな衣装になったんだっていう、なんだろう、その一言感みたいな。そうなんですよ。だからもう設定を書く暇がないから直言でもう衣装を決めてるんですよ。さあここから3人さんですよ。タイムですね。どうでした6話のこの作業っていうのは。いやでももう必死でしたね。でもメインでやってくれてた石川と名倉がかなりもともとガイナックスの作品が大好きなんで、もうマインドからアイデンティティを持ってる人間だったんで、あんまりこうした方がいいとかいう話もほとんどせずに、まあ一回作ってみてよって言ってテイクワンで出して、だいたいまあここだけ直してみたいな話で進んでいけたんで、最初上がってくるテイクはもうかなり完成度が高いですよね。もうなんか見てて石川とかも、もういいっていうのに勝手にこっそり まだやってたりとか、それすごいガイナ的なんですけどまあでもよく放送されてよかったなと思います。 DV 会がおかげさんで、はい、あそうですね、もうあれが最初からやりたかったことなんで、今井さんにこれだけはやらせてくれと、だからあれだけはもう本当に内容とかも最後の方まで今井さんよく分かんないまま曲の発注して作ってたので、結構コンテ見せるときはドキドキしましたね。ここで台本によるとですよ、質疑応答アンケート回答となっております、まあ、じゃあ、質問の方をいくつか読ませさせていただこうかと思います。はい、お願いします。ガナスさん、男性の方です。ガーターの本に書かれてた B と G の意味を知りたいです。あ、お願いします。それはこれですか。 G はゴッドの G ですね。おお、その B はブリーフなんですけど、え？そこ何なん？普通なんですけど、まあ要するにそのブリーフはゴッドの息子ということですね。息子というのは一物ということですよ。なるほど。だからあれが神のマスターキーということですね。そうです。これは本当です。あ、本当だ。これは本当です。たまには本当のこと言います、ね。なんかちょっとみんながすごい唖然としてるじゃん。なんかね、どこまで突っ込んでいいのかも出てないもん。まあそのぐらいでいいですか。どこまでですね。どこまで本当なんだ。ラジリネーム玉木さんから、ですね。女性の方です。タイトル等でたくさん映画の、パロディのまあタイトルね、うんうん、があったんですけど、もし2期をやる場合どんな作品を扱ってみたいですかと。これはアルマゲドンがやりたいです。またベイタ全部やりたいです。毎回やり尽くす。あとじゃあパールハーバー的なものそれなんか俺作りそうな気がする、俺かける気がする。なんかね、パールって言葉でなんかすげーピンと今山さんに超ピッピン来た今これ絶対パールって超かけるわ、多分15分でかけるいけますよね、うん、じゃあきっと小山さんにじゃあパールハーバーを以上アンケート回答コーナーでございました。どうもありがとうございました。ありがとうございます。はい、ではスタッフの方々、あちらの方からご退席お願いします。お疲れ様でした。こんな作品最後まで見てくださってどうもありがとうございます。本当になんかくだらない冗談から始まった作品だったんですけど、スタッフ一同は全力で頑張って作りました、まあ、楽しんでいただければ幸いです。どうもありがとうございました。いやでもね、最後まで本当にね元気いっぱいでお客さんが盛り上げてくれたおかげで我々もできたっていうのは正直あると思うんですよね。本当にね、まずは感謝感謝っていう感じでございます。始まるまではね、結構どうなるかなっていうのもありましたけど、キャストを連れてきてイベントやるのも実際自分は初めてだったので、あ、そうそう、そういう意味でやっぱね、小笠原さんと伊勢さんにも感謝しないとね、このやっぱ忙しい中で2人に頑張っていただいたんで、夜遅い時間に来ていただいて、まあそういう意味では皆さんに本当に支えられてできたイベントだと思いますし、全く思って、また何かしらの形でそのパンソでまた何ができたら面白いんじゃないかなと思ってます。ファンディアンストッキングウィズガーターベルトを全巻、ご覧いただきまして本当にありがとうございます。ありがとうございます。